じゃじゃーん、箱乗せスタイルです。ちょっす、ゆうせいです。前回ご紹介したこちらトレイラー、そして自転車、まだ何にもついていない状態です。今回の目的はこちらの自転車を改造してニュータイプの自転車に生まれ変わらせると思います。それではレッツスタート。まずはこちら、このちぎられた泥除けだね。これを外して、これもなんかちぎられちゃってるので外そうと思います。はい、取れました。こちらとこちら、改めて見るとやっぱひどいな、ひどい。次に行う作業はここのボトルゲージの取り付けです。この時注意しておきたいのは、このブレーキを司っているワイヤーがボトルゲージに干渉してしまうので、ここを浮かせる、ここを浮かせて取り付けないと、この場合はうまく取り付かないというのが、まあ問題です。これもね、ここをうまく避ける形で取り付けて、かつこのここまでの高さがマックス、要はでっかいペットボトルも入れられるように、ここの下ギリギリまで攻めてでっかいペットボトルが入るようにするというのが一旦の目的。そしてこのサドルにサドルバッグを取り付けるというのがもう一つのミッションで、そのためにはサドルを上げないとダメですね。今かなり自分の身長にしては低めに設定しているはずなので、少し上げたところで余裕はあると思うんです。なのでこのサドルをちょっと上げてサドルバッグの取り付け、最後に、全て取られてしまったこの辺にスピードメーターつけて、スマホケースをつけて、ライトはちょっとまだいいのが変えてないので、スマホケースとスピードメーターをつけて、自転車本体の改良は完了となります。それではやってみたいと思います。自転車本体の改造完了しました。結構時間がかかったけど、自転車自体のカスタマイズは至ってシンプル。ここがしっかり入るようになれば、今ビニョってなってるけど、まあビニョってなってても問題はないかな。この間があって、まあここに、これで泥除け機能が十分ではなければ、ここに泥除けを買い足すと。前は泥除けがついてないけど、これをどうしようかちょっと今考え中です。まあ結局泥除け買うことになるかもな。ただ荷台がない分、泥除けの選択肢の幅はすごい広がっていて、これまでは荷台バッグがあった関係でちゃんと選ばないとそもそもはまらないみたいな状態になりかねなかったのが、26インチにはまるサイズを買えば絶対はまるでしょうという状態にはなっております。そしてこのこちら2箇所をカスタマイズしてみました。こちらとこちら、あと最後ここをやっていきます。ここはもうすぐできるので、ちゃちゃっとやっちゃいましょう。スピード計、スマホスタンド、GoPro スタンド。では一旦これでちょっと漕いでみて、不都合がないか確認してみたいと思います。サドルの、漕いだ感じも悪くないですね。鍵をここにちょっとつけてみるのはどうかなと思って、試してみようと思います。この中はやっぱりペットボトルがこういう感じで来るから、その中に大きな鍵をつけるのは現実的ではなくて、この上にこういう形でつけて鍵がこう来るっていうのはどうかなと思っていますと思ったんですが、信号待ちの時とかにまたがった後ここにまたがって、さらにこの大きさの鍵をつけるのは、俺のお尻の幅がここに取り付けるの諦めました。となるとやっぱりトレーラーにつけるのが良さそうかな。ちょっとトレーラーにつけられるかどうか試してみます。
さて前回の動画でご紹介したこちらバーレー広報 XC なんですが、ここにどうやって荷物を積み込むかもまた課題でした。ご覧のように防水ではなく、そのまま荷物をガバガバガバっと入れてもスマートじゃないし、荷物が全部丸見えだし、そもそも容量がこれでちょっと足りるのかなという心配もありました。その辺の不安をちょっと一気に解決したくて、ある方法を考えました。それではこちらをご覧ください。じゃじゃーん、箱乗せスタイルです。このでかい箱に荷物を全部ぶっ込んで、あとは蓋をするだけと。プラスチックの箱なので当然防水になっていて、取っ手の部分がちょっと穴が開いているので完全防水ではないですが、まあ普通の雨でこの中が濡れるということはないでしょう。これといって頑丈だったりする必要もなく、壊れたらテープで補修しつつ新しいものを変えるということも可能ではないでしょうか。万が一、これだけで荷物が入りきらないような場合には、もちろんこの上のスペースが使えるというのもでかいですね。上のスペースに荷物を置ける、例えばこうやって先日買ったバッグをこの上に乗っけると、これだけでも、まあ、20リッター以上容量が増えることになります。そしてこの箱あるいはバッグを固定する手段としてゴムバンドを買いました。長い。そしたら下に引っ掛ければいいか。これでまあ固定されるという感じです。普段はこの箱におそらく全部収まると期待していて、ここにまあこんな感じで、こんな感じでつければいいかなと。あるいはこれで容量を増やしつつ、この2本はこの2本でこんな感じ、これなら結構荷物量入るんじゃないでしょうか。着きました。黒黒でいい感じ、かっこいい。外して、これ便利だな、これ非常に便利、気に入りました。もしねおしゃれカラビナとかあれば、ここになんか引っ掛けてカップとかぶら下げたらね、おしゃれかもしれない。まあおしゃれとはほど遠い生活してるんですけど。はい、じゃあこれで一応完成。これが新しくなった相棒チャーリーです。素晴らしいね、顔が。新たな旅の出発に向けて顔がにやけてきてしまいます。そんな感じで今回は新しくなった旅のお供チャーリー、衣替えの様子を完全にお伝えいたしました。これにて再出発の準備は完了。長かった盗難事件ともこれで縁を切って新しいスタートを切りたいと思います。よかったよかった。次回から移動開始です。移動開始ですが、次回はなぜか新しいチャーリー使いません。バスを使ってワープ、そこからいよいよメキシコ編突入ということでやっていきたいと思います。